画に変えよう。もっとやるために、アブソーバーは、可変式がいいや。オーケタービンは07にする。インタークーラーも大きいのつけて。最高だな。対応はタイプ D がいいや。分かってるって。こんなのが120万もしたの。仕方ないだろ。俺たちの貯金じゃ。まあね。まだまだかかっぞ。足りない分はユージの腕でカバーしてね。 それとお前のテックでね。ああ頑張るっけないね。 F1 への第一歩だもんね。おーし、よし行くぞ。よし行け。なっておりますが、いかがでしょうか。いらっしゃいませ、こんにちは。こちらのカウンターメニューをご覧ください。どうしたの？うん、なんか眠れねえんだよ。もうすぐ車ができると思うと。よしこの金までつぎ込んじまったからな。覚えてる？最初会った時。うん、私高3で交通維持の募金してて、6校受験で上京してて、1000円入れたでしょ、あの時。俺も維持です。だけど車は憎くないです。車は好きですって。その6校が F1 レーサーの長嶋徹と同じ方法で夢を追っかけてるって聞いた時、私一緒にいたいと思った。一緒に F1 に行きたいと思った。ね。できたぜ、やっと。はあ、
頼んだぜ。ああ。お。勝利の女神様のご到着。乾杯乾杯、明日の英雄に。おい、まだ走ってねえんだぞ。大丈夫よ、全レコード更新に決まってる。それとも自信ないのかな。ない、大丈夫だ。こいつ、あーおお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 、せっかくのワートもあったのに。もったいねえな。バイバイ。おお、こぼれちゃった。おいしい。おいしいね。F1 レーサー中島徹の記録ね。これは全部塗り替えるでしょ。ああ。第三景品から湾岸まではパワーの勝負だ。問題は首都高だな。首都高で運試しだ。うん、その時の交通量次第ってこと。首都高速環状線一周 13.9 キロのタイムトライアルがこの 13.9 レースの最終目標なんだ。俺に運があれば長島さんを抜ける。頼んだぜ。俺たちの夢だからな。ああ、ありがとう。長島さんは首都高を5分15秒切ってレーサーになるって決めたんだ。メカニックの古橋さんもその時かけてた。僕は F1 レーサー、俺はそのチーフメカニック。私は F1 に連れてってもらうね、うん、俺は今度のトライアルがけじめだと思う。俺にプロになる運があるかどうかの。聞こえるか、聞いてるか。夜は橋屋に変貌する勤労青年たち、始まるぞ。何がってこの曲覚えてるだろう。我らがヒーロー長島徹の 13.9 レース。そうだ、始まるんだよ。 13.9 レースが久々に登場したチャレンジャーは6号ガンメタブラックのスマートな RS でデビューだ。メカニックは BM のユージ、高貴な高貴のポルシェもベンツもぶっちぎりだ。それとそれと忘れちゃならないのがミス 13.9。今回はみんなも知っている楢崎佳子。嬉しいね、楽しいね。走り目当てじゃなく彼女見たさに集まる奴らも多いと思うが、レースの邪魔だけはすんなよ。さあ、まずは5日午前3時第3景品からトライアル。お前はいいの。応援してね。いいから。よし。